主審のジェスチャーをいたします。選手を開始位置まで誘導いたします。試合を開始します。勝負。得点が入ったのでやめをかけます。やめ。先にポイントで入った方に選手を与えます。赤上段突き有効。赤選手。試合を再開します。続けて。カテゴリー1のジェスチャーです。赤中国。勝ち負けが決まったら勝った方のコールをいたします。赤の勝ち。副審の得点表示をします。勝負。赤中段突き有効。続けて始め。赤中段蹴り技あり。続けて始め。やめ。赤上段蹴り一本。続けて始め。青中段蹴り技あり。続けて始め。やめ。青上段突き有効。続けて始め。やめ。青上段蹴り一本。副審のカテゴリー1のジェスチャーです。椅子がない場合は立って行います。表示は下、真ん中、上とはっきり出しましょう。やめ。赤上段突き有効。続けて始め。やめ。青中段蹴り技あり。続けて始め。やめ。青上段蹴り一本。副審はきちっと座りましょう。副審の方ははっきり出しましょう。旗は2つ同時上げられません。